はい、どうもこんにちは。今日はですね、こんな感じでやっていきたいと思います。いや、今日は天気いいですね。今薪拾ってきました。はい、で中の紹介ですけども、中はほぼいつも通りなんですが、こんな感じです。ストーブとシェラフと下にインフレーターマットを敷いてます。でこのキャプテンスタックのこのマットと、あとテーブル、いや今日ですね、ちょっと見えますかね、外気温 27.6 度、幕内が 24.7 度、今2時24分です。いやなんか合ってんのかなこれ、27点ってすごいよね。あとちょっと変わったところが、工具箱、道具箱、ちょっと新しいのにしました。中こんな感じです。60リッターのやつです。であともう一個、このクーラーボックス、これ普通のホームセンターで買ったやつを赤に自分で染めてみました。結構気に入ってます。あとこのシート、緑色の豊かシートをちょっと買ってみました。あとはこんな感じです。中から見ると、こんな感じで、今回は焚き火ストーブがこのトムショーっていうのかな、チタンのウッドストーブ、今日はこれを使ってみたいと思います。いつもユニフレームのファイヤーグリルなんですけど、今日はちょっとこっちを使ってみようかなと思います。あとはランタンをぶら下げて、こんな感じです。はい。
今日はですね、これガーリックチーズチキンです。これ値段かなり安いんで、ちょっとこれ食べていきたいと思います。焼いていきます。はい、ではそろそろ焼けたかな。じゃあちょっと切って食べていきたいと思います。いや、うまそうだな。じゃあちょっといただきます。うまっ。つながってる。柔らかい。今日は本麒麟、これいただきます。じゃあ乾杯。うまい。うまいね。ちょっとガスがなくなってたんで交換したら、ちょっとすごいパワーアップしてやってきましたね。すごいすごい。あっけ。うまっ。うまっ。右なんだ。やばい。かなりうまい。パリッパリですよ。皮パリッパリ。皮サクサク。うまい。いや、もう間違いない。完璧だね。うまっ。この焦げっぷり。皮サクサク。なんか鳥が鳴いてますね、まだ。
うまい。はい、では完食しました。ごちそうさまでした。